はい、こんにちは。まえチャンネル、まえはらでございます。はい、今日もですね、フォートナイトやっていきたいんですけれども、来ましたね、TNT ナノトライアルのウィーク2ですね。はい。5つのミッションが追加されたのかな？爆発武器の魚を釣ると、ボートに乗りながらプレイヤーにダメージを与える200、デコイグレネードを使用する5回、複数の名前付きのエリアで弾薬箱を開ける7個、地雷またはリモート爆弾で敵の建築物を破壊するが20。ということで、5つですね。8つ一気に来るかと思ったら。ってことでですね、今日はこの TNT 内のトライアル全部クリアするまで終われません。第2回目やっていきたいなと思います。クリエイターサポートはマイチャンネルでよろしくね。じゃあまずはここに降りようかな。モーターボートをゲットして、あ、ここか。モーターボートをゲットして、それで、まあ、できればプレイヤーにダメージを与えつつ、釣り場で、モーターボートを使って爆破物で魚を釣ると。いうのをクリアしちゃいたいですね。じゃあ行きましょう。ジャンピング。前回のウィーク1はね、4時間半ぐらいかかったんだっけ。すごい時間かかったから、今回はもっと早くテキパキ終わらしたいですね。あなた方とは狙いが違いますとか言って狙われちゃったりとかね。オッケー、あった。オッケー、あともう一回。あら、ラマがある。ごめん、これ取らして。やったね。大きいわ、ありがたや。おお、何もやってないのに合わさるともあるの、すごいね、ラッキー。そしてあそこに釣り場発見。よし、どこだ、そこか。 OK、 これで1個クリア。オッケー。あ、いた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 。あいやー、しょぼしょぼだったけど、まあ、とりあえずダメージ与えたんじゃない。35しか与えてないし、まあまあまあいいか、まあいいかはい、では複数のボスの武器を回収。え、これ何？複数のボスの武器を回収するって。デコイグレネードか。あとは爆発物で破壊するか。とりあえずここ行こうかな。ジャンピング。OK、弾薬箱開けました。あ、出た。デコイグレネードは使用しないといけない。もう一回使っちゃえばいいのかな？はい。はい。これ2個目になる？あ、なる。3個。OK。じゃあこれもあと普通にもう一個デコイグレネード見つけちゃえばいいだけだね。あー、これも一割れといた方がいいかな。で、これ使って使って使って、 OK、 これで完了だね。 OK でーす。あー、ずれちゃった。ブルタントパークの方か。で、ちょっとフレンジファーム行って、一つだけ弾薬箱開けたらジャンパーで逃げようかな。こんないかな。あった。 OK、なんかやってるよ。あ、いいね、いいね。いいね。おー、さよなら。さよならと思ったけど、そんなにいけなかった。
わー、やした。あーちゃー、やっちゃった。ジャンピーン、グイ。ニャウニャウライフル取られちゃうだろうな。取られちゃうだろうな。さ、切っちゃうだろうな。ほらな。いっぱいいるよね、そりゃね。オッケー。ニャスリねえかな、もう。ハハハハ、ここってよく考えたら複数の名前付きエリアか。あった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 。イエーイ、達成。待ち伏せされてる可能性ある。されてなかった。プレザントパークの弾薬箱開けてないから、プレザントパーク行きましょう。さあ、近くにいたらアウトです。まあしょうがない。じゃあミスティメドウズ行きたいなと思います。ジャンピングごめんなさいね、さっきのマッチ完全にエコーかかりっぱなしでした。申し訳ないです、忘れちゃうんですぐね。やばい、やられる。ちょっとこれだけ開けさせて。オッケー、萌チャンネル。チャンネル登録よろしくね。新情報でございます。どうやらこれ、クスの街でヘンチマンをスキャンするとか、複数のボスの武器を回収する、これも TNT 内のトライアルみたいですね。プレザントパークかスラーピースワンプで宝箱を開ける?これか。これも入ってるみたい。プレザントパーク行きましょう。TNT 内のトライアルのとこに入ってなかったのにね。バグかな?じゃあ行きましょうかね。ジャンピングー。じゃあ想定よりも相当長くなりそうだな。そうだね、グラピーグリーンズモウタウンリスキーディールズを訪れるっていうのも今回のチャレンジの一個みたいです。オッケー、ラッキー。ちょっと待って、やめろ。これだけ開けさせて。オッケー。あー、もうしゃあない。よし、じゃあまたこの辺で冒頭ダメージ狙いでできんのかなこれ。グー。あー、宝箱もなくなっちゃった。そうだ、弾薬箱ここでも開けなきゃいけないんだ。あったー、オッケー、達成です。あとスラッピースワンプでも宝箱開けなきゃいけないんだよな。待ってた、ありがとう。ラッキーラッキーラッキー、イエーイ、ラッキー。あと2つか、もうスラッピーにはないだろう。めっちゃ音バレするボートで。
あー、ダメージ当たらねえよー。シャーク行こう。ジャンピングーグやった。あれだけちょうだい。オッケー。よし。あ、死んじゃったっぽい。なるほど。体力回復できないから僕も死んじゃう。オッケー、もう一個取ったことになった。一旦スチーミー着地してからヨット行きます。オッケー、ようやく取れた。よかった。あ、これだ。オッケーオッケーオッケー。あとはリスキーリルズ行けばいいのか。リスキーも入ってはいるね。Watching my channel. Please subscribe. エージェンシーカソイティサンズでプレイヤーを撃破するか、複数の街でヘンチマンスキャンする。ジャンピングーグー。ちょっと今更だったかな、遅かったかな。やばいね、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 やばい。オッケー、達成。よし、じゃあエージェンシー行ってキルして生き残れたらリスキーリールズ行きたいなと思います。行きましょう。ジャンピング、武器ありますね。
激しいよ。生き残った、生き残ったけど、キルはしてないけど生き残ってはいる。オッケー、達成。うん、未だにヘンチマンのスキャンができてないっていうね。ジャンピング、よし、誰も来てない。OK、 これで運んで、これでやったー、できたー、初めてまともにスキャンできた。はあ、よかった。あー、そこにボットっぽいのがいる。これボットだろ。ちょっとちゃんと当たってよ。やった、達成しない？ 175 まだいった、ナイス、よっしゃ、これは嬉しい。めっちゃ大変だった。オッケー、うん、よし、じゃああと2回ヘンチマンスキャンとエージェンシーカスエティサンズでプレイヤーをあと4人撃破、もうちょっとです。ジャンピン、うわ、あとはこの子をスキャン、イエーイ、オッケー、はい、ありがとう。エージェンシー向かうか。あと1回、スキャンあと1回の撃破あと4回。やったぜ。あー、マジかよ。ここでもいいんだよね。ジャンピング。みんなミスティでしょ。こっち来るやついんの？あー、スウェーティーか。OK、ね、でこの子を、はい、 OKOK、 ああ困ったちゃんたちだね。 OK、 じゃあ
サイドグレードしてエピックスカーに完了。これでいこう。やめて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 、俺にやらせて。あ、クソ。あー、もうちょっとだった。もうちょっと弱い。ジャンピングダメだ。いる。しました。長かった。できた。やったぜ。あー、惜しい。全然惜しくない。まあ OK でしょう。はい、ということでソリッドスクラッチとフィッシュボーン、あとはオーグライダーのスケルフィッシュ、あとは 100Vバックスで53に到達してたね。で、これで、とりあえずクリアしたんだよね。TNT 内のトライアルはすべてクリアしたんじゃないかなと思います。結局、10個ありましたね。10個あったね。ということで、エージェントのこれで TNT 内が選べるようになったんだな。こっち、利用可能になってますので、これで決定、あれか、シャドウのドロップボックスを爆破武器で破壊すればもうゲットできるんだね。素晴らしい。ということで、結局2時間半ぐらいかかりましたかね。はい、ということで今日の動画が面白かったなとかためになったと思った方はぜひ高評価チャンネル登録お願いします。最後までご視聴ありがとうございました。ということで今回は以上でございます。バイバーイ。